はい、どうもこんにちは、バシーとミクです。はい、本日紹介するのはこちらですね。じゃーん。いや、とんでもない量だな、ミクちゃん。ちょっとずれちゃってね。はい、本日紹介するのはこちらですね、初音ミクネンドロイドプラス缶キーホルダーになります。はい、前回ですね、初音ミクラバーストラップの方レビューしたと思うんですけども、あれと同じ柄の、缶バッジキーホルダーになります。はい、缶バッジじゃない、缶キーホルダーですね。はい、缶バッジじゃないんですよね。ラインナップはこんな感じ、前回と同じような感じですね。大王さんがすごいんだよね、ミクだよって。はい、この4種類なんですが、フルコンプするまで回したらこんなことになってしまいました。本日こちらの方レビューしたいと思います。はい、バチアとミクチャンネル。ですね、今回回した数が11回回してきたんですけども、V4X のミクちゃんだけ出なくて、ずっと回してたんですよ。で、以前の動画ですよね、ネンドロイドプラス初音ミクラバーキーチェーンですね、5回回してデビューという動画出したんですけども、あの時に、MC5TK さんでいいのかな、MC5TK さんかな、ちょっと読み方わかんないんですが、コメントをくださいまして、私も引きました。でもなぜか V4X がなかなか出なくて、30回回してやっと2個、ちょっと投げましたねっていうなんかのことが書いてあるんですけども、何回目で V4X のミクちゃんが出てきたかちょっとわからないんですが、僕の場合は11回目でようやく出てきましたね。いや、困ったもんだよ本当に。はい、ガチャガチャって怖いところやっぱそこなんだよね。目的のものがなかなか出てこないっていう感じ。ミクさんの場合は種類が少ないっていうパターンが多いんで、まあ初音ミクアソートとかは違うんですけども、あれはちょっと種類多すぎだけどね。まあ基本的に4種類か5種類ぐらいで抑えておいてはくれてるので、まあまだ良心的なかなっていうふうな感じがしますけども、まあ場合によってものすごい数の種類があるガチャガチャあるわけですから。その辺やっぱ怖いですよね。はい、ではですね、ごめんなさい、長々となりましたが、1個ずつ見ていきたいと思います。まず開けないとね。じゃじゃん。はい、開封してみるとこんな感じになりました。ですね、アペンドのミクちゃんの主張が激しい。この子4個当たってるんですよね。はい、で V4X のミクちゃんが1個で、通常のミクちゃんが、3個ですね。はい、で、ミクダヨウが、3つですね。はい、ダヨウさんが3つっていうのはまあ嬉しいんだけども、アペンドのミクちゃん4つ当たったなんて感じがするんですけどね。前回のラバーキーチェーンですよね、あれの時もアペンドのミクちゃんが2個当たってるんですよ。なんだろう、アペンドのミクちゃんに随分好かれてる気がするな。まあいいや。はい、ではですね、1個ずつちょっと見ていこうかと思います。まずはダヨウさんですね。ダヨウさん、いや相変わらず主張が激しい。この中で一番カラーリングが目立つ色してますよね、黄色っていうね。前回のラバーキーチェーンの時は、まあ、ラバーストラップなんですけども、肉抜きがちょっとひどかったっていう風なコメントをしたと思うんですが、やっぱりあれがちょっとひどかったなっていう印象がすごくて、なんか、ちょっと、しょぼいなっていう風な感じがしたんですが、この缶バッジに関しては、まあ、缶バッジっていう風な感じですよね。缶バッジじゃないんですけど、今回、缶キーホルダーになってるんですけども、はい、裏はこんな感じ。でもまあ、そうですね、やっぱりあれよりかはこっちの方が使いやすいかなって感じがしますね。あれ変に外に持っていくと多分耳じゃねえツインテールがちぎれちゃうと思うので、まあちょっと下手に運用はできないかなって感じですよね。入れるにしてもまあこういった袋に入れてちょっとカバーつけるっていう感じが一番望ましいんじゃないかと思います。缶バッジも一緒だけどね、傷ついたらちょっと嫌だしね。はい、続いて見ていきましょう。普通のミクちゃんですね。前回と同じでギターを持っているミクちゃんになります。可愛らしい、相変わらずカラーもいい感じですよね。ミクちゃんらしい爽やかなカラーと言えばいいかな。素敵な色だと思います。裏はこんな感じ。相変わらず変わりはないですね。はい。で、続いて見ていきましょう。V4X ですね。この子を当てるためだけにガチャガチャ連続で回しましたからね。はい。連回でなんだ。これは初音ミク V4X は横に書いてあるっていう風な感じですね。なんかすごく、シャープなデザインというか、すごくかっこよくデザインされてますよね。いい感じだと思います。この子欲しかったんだよ。裏目はこんな感じですね。
うん、まあ無事は取ってくれてよかったと思います。いやもう11回目はないよみくちゃん。はい、続いて見ていきましょう。アペンドのみくちゃんですね。うん、アペンドらしいこのサイバーな電脳空間みたいな感じの、背景いいですよね。はい、裏見てみるとこんな感じ。うん、このちょっとねへそ出してるのがいいよね。やっぱりアペンドって好きは好きなんですけど、こんだけ私さすがにいらねえなんだ感じがします。はい、ではアペンドのみくちゃんいっぱい当たったんで1個開けて見てみましょう。じゃーん。はい、開けると中はこんな感じですね。まあ普通の、まあ缶バッジというような感じなんですけど、バッジじゃないんですけど、まあ何とも言うけど。はい。キーホルダーになってて、そうですね、取れにくい形にはなってるんで大丈夫かなとは思うんですが、ここのちっちゃいリングはやっぱ不安だよね。一回ここの部分がちぎれて、僕の相棒のストラップどっか行っちゃったんで、相棒の劇場の方で買ってきたやつがあったんですけども、これがねじれて、本体だけどっか行って、キーホルダーのここの部分だけ残るっていう悲惨なことがあったんですが、はい、まあ一応構造上取れにくいような形になってますが、まあ運用に関してはちょっと注意が必要かなって感じがします。で、付け根の部分、ここもちょっと不安な感じがしますね。ちょっとグラグラ、まあこれに関してはしょうがないかなと思うんですけども、これどうなってんだ。あー、なるほど、缶バッジに穴開けて、でそこに刺してるような形ですね。中に引っかかりがあるので、まあ一応取れないようにはなってるんですけども、まあ強い力で引っ張ったら多分取れちゃうと思うので、やっぱり運用に関してはちょっと注意が必要かなって感じがします。普通に飾る方がいいのかもしれないね。うん、でもまあ素敵な感じで結構いいんじゃないかと思います。うん、好きですね、やっぱこういうのは。やっぱりカバーかなんかつけて運用していくのが一番じゃないかと思います。板バッグとかにつけてね、まあ、運用するっていうのがいいと思うんですけども、はい、まあ仕様に関しては人それぞれなのでお任せはしますが、はい、僕はちょっと飾りたくないな。はい、というわけで、初音ミクデンドロイドプラス缶キーホルダーの紹介でした。珍しく缶バッジではなく缶キーホルダーというものが出てたんですけども、うん、やっぱりちょっと飾るというか、カバンとかにつけていくとちょっと不安かなというような感じなものだったんですけども、普通に飾る分にはすごく綺麗だというかね、面白いものだと思うので、はい、まあ見かけた際は、1回300円ぐらいなんで、はい、1000円分使うというのもいいかもしれませんね。ダブった際はちょっとねあれですけども、ご愁傷様って感じなんですが、はい。以前がラバーストラップというような感じで、で次今回は缶バッジというような感じだったんですけども、多分これで終わりなんじゃないかなというような感じがします。続編が出るにしても次何出すというような感じなんで、うん、そうですね、そろそろ柄変更でいいので、柄変更というかね、V3 のミクちゃんだとか、ルカーネとかリンちゃんだとか、あの辺ちょっとね、柄で出してほしいなっていうような感じがしますね。はい。まあ、最近こういったちょっとねこまごまとしたものがガチャガチャで出てきてくれたので、ちょっと嬉しいなと思います。うん、また何か続編が出るようであれば、また買ってねレビューしてみたいと思います。というわけで紹介したのはバシーとミクでした。はい、またねー。またねー。ミクとバシーからお願いがあります。はい、チャンネル登録と動画の評価をお願いします。ツイッターもやってますので、ぜひフォローお願いします。それではバシーとミクチャンネルをお願いします。